小学校に上がった時に南小学校に上がったんですが、その幼稚園教育を受けて小学校1年生に上がった人っていうのはね、私と何人かの人の被育省の幼稚園に行ってた子だけで、あとはもう後のクラスメートはみんな幼稚園なんかは行かないで直接小学校1年生に上がった方たちで、あの頃は最初にカタカナを習うんですね、ひらがなじゃなくて。でそのカタカナがちゃんと読めて自分の名前が書けるっていうのでね、周りのその幼稚園に行かなかったクラスメートたちにとても羨ましがられたっていう記憶がございます。あんた字が書けるんねとか言ってね、なんか私も得意になってたようなね、記憶がございます。で被育所の中で大きくしてもらったなという、気がしております。でその頃の卒園前の写真やなんかもね今持っておりますけれども、本当にね軍隊がたくさん予算を持ってたんだなということを思いますね。中にはね散髪屋さんもあったし食堂もあったし、それから大きなお風呂がありましてね、町場の銭湯なんか顔負けのね、もう本当に泳げるような大きなお風呂があって、そのお風呂は機械を回すのにボイラーを使う、そのボイラーで沸かしたお湯のね、もう使わなくなったお湯をそのお風呂に引いてたんだと思うんですけどね、まるで源泉かけ流しのようなねお風呂でございましたよ。それで自分のうちの五右衛門風呂よりもよっぽど気持ちがいいのでお風呂に連れてってお風呂に連れてってって言ってね、母に被育所の中のお風呂に連れてってもらってそこで泳いだりしておりましたけど、中には診療所もありましたしね、それから散髪屋さんもあったし、もう購買部といってね、いろんな必要品雑貨の類、そんなものを売ってるお店もありましたし、もうそれは至れり尽くせりでございましたね。で校内もとても広くて、今その後に高校が2つ建ってます。南高校と県立工業高校とね、でテレビ局もあります。あれは全部広島の被服支省の校内だったんですね。で一番奥の方に方角的には一番東の奥になるんですかね、宇品線といって広島駅から宇品までの単線の国鉄が走っておりました。でその国鉄の引き込み線がね被服所の中にも入ってるんですよ。でその引き込み線はちょうど私が預けられてた保育園のすぐ近くに引き込み線が入っておりましたね。で私は引き込み線に貨車が入ってきたのは見たことはないんですが、もうすでにその頃はトラックが主になってあんまり宇品線は使われていなかったのかなという気もいたしますが、でも引き込み線の中にね、その線路の上にね、たくさん春になるとね、つくしんぼが出るんですよ。それで引き込み線の方に行っちゃいけないよって言われてはいたんですが、そのつくしにね、それが取りたくて先生に隠れては友達とつくしを取りに行ったりしておりましたね。つくしやタンポポやクローバーがいっぱい生える、そういう大きな広場もありました。今残っております赤レンガの倉庫4棟で、その前ですね、そこにはね広いね原っぱがあったんですよ。でその原っぱにはね一面にクローバーが生えていて、でそのクローバーの原っぱに
また戦争のあまり激しくならない頃の夏にはね、野外社会映画があったり、それから創立記念日とかなんとかっていうとね、行員さんたちがね、みんなね、仮装行列が大好きだったんですよ。それでね、もういろんな仮装をしてね、それで行列して、で家族を呼んで賑やかにね、創立記念日を過ごしたりした覚えもございますね。お弁当が出て家族がみんなね、原っぱの周りにテントの中でね、それを見るんです。で行員さんたちがね、もういろんなものに紛争してね、そこの周りを回ったりして、それから音楽隊もあったですね。それで行進曲を演奏しながらぐるぐる回ったり、もうその催しのことをね、慰安会っていう、慰問の慰めるという字に安心の安書くんでしょうかね。慰安会って呼んでましたね。だからね、1年に一遍あるその慰安会が楽しみでね、本当に早く来ないかなと思って指折り数えて待ったりもした記憶がございますね。で子どもたちはその慰安会の時に仮装行列したりということはなかったですね。もっぱら見物で大人の人たちがね、いろいろに紛争して行列して歩くのを楽しんで眺めたっていう、そういう記憶もございますね。でもだんだん戦争が激しくなりましたらね、もうそんなことも一切なくなる。で私ももう生涯の学校に上がる。で太平洋戦争が始まった時に私は小学校の6年生でございました。で大変なことになるぞっていうね、実は私の父は今宇品にプリンスホテルという大きなホテルがございますけど、あそこに戦前戦中宇品造船所っていうね、中堅どころの造船所があったんです。で私の父はそこの工場長をしておりまして、輸送船っていうんですかね、軍艦ではないんですけど、陸軍の兵隊とか、それからいろんな食料だ武器だっていうのを乗せて戦場へ運ぶ輸送船の船を作る工場でございましたね。でその船が出来上がると進水式があるんですね。その進水式のことを船下ろしって呼んでました。船台からね、こう滑り台のような大きなものが海へしつらえられて、で船台に乗せられている船がその滑り台のようなところをダーッと滑って海へ降りていくんですよね。進水式ですね。そのことを、船下ろしと呼んでましたけど、そこの船下ろしはまた楽しみで、外国のようにシャンパンでね、船の友綱を切るっていうようなことはないんですが、それでも大きな貨物るだかなんだか知りませんけど、広島のお酒を樽ごと持ってきてね、その鏡割りがあったりお弁当配られたり、もう進水式は楽しみの一つでございましたね。だけども戦争がだんだん激しくなると、もう宇品の港へなんか近づけないようになりましたね。用もないのに宇品の港の方うろうろしてたらスパイと間違えられるぞ、行っちゃいかんっていうのでね、もう宇品の港へ行くこともなくなりました。でも福島はね、割とそこまで軍の組織だからだったんでしょうかね。食べるものも米とか砂糖とかね、みんな配給制度になって救急言ってた時でも割といろんなものが
トックがあったのか、手に入れるルートがあったのか知りませんけど、手に入ったみたいでね。で、私のうちは門前で本当にもう正門から5分もあれば歩いてこれるところにあったもんですから、そこへね、母の、と一緒に仕事をしている若い娘さんたちがたくさんおられたんですけど、その人たちはみんな田舎の方から出てきて、寮で暮らしながらね、勤めておられた。で、母がその気の毒があってね、もう若い娘さんがね、お化粧一つするわけでもなく、カーキ色のね、ゴワゴワした制服だったんですよ。で、それを着て、私はね、でも母がね、門扉を履いてるの見たことないんですが、その行員さんたちもみんなね、門扉じゃなくって、下はロングスカートのような裾まであるね、軍服の生地と同じような国防色っていうその頃は言いましたけど、カーキ色のね、制服でございましたね、ロングスカートの。で、それを履いたり着たりしておられましたけど、田舎から出てきて寮で暮らしているそういう若い、女工さんたちを母がよく私の自宅へ招きましてね。で、私の家の2階がちょっと8畳で二間続きにするとちょっと広い座敷ができたもんですからね、そこへ一緒に働いてたそういう田舎から出てきた女子の行員さんたちを呼んですき焼き会をしたり、それからおぜんざい会といってね、小豆を朝からコトコト練炭火鉢で柔らかくしておぜんざい作ってごちそうしてあげたりね。レコードコンサート、頃は蓄音機ってこの箱みたいなレコードを鳴らす機械、手回しでね鳴らす蓄音機というのがあって、でそれにレコードを鳴らして、でもレコードも最初の頃は流行歌をね、いろいろやれ東京温度だの、それから何ですか、いろんな高原の月だとか、その流行歌をたくさん集めてきてそれをかけたりしてましたけど、だんだん戦争が激しくなってくると流行歌なんかかけて近所聞こえると睨まれるんですよね。それで流行歌をやめて軍歌のようなもの、軍国歌謡のようなもの、庄司太郎さんでしたからね、歌っておられた助手と人馬が進む、助手いよいか住よいかなんていうね、軍歌ではないですけど流行歌だけど、軍国歌謡ですかね。そんなものを戦いに行く兵隊さんの街灯のね中へつける毛皮を取るために、どのウサギが一番繁殖力が強くて、毛の質が良くて保温状態がいいかっていうことをね調べるためにね飼われてるんだよって申しました。でそんなことは私知りませんでしたから、そのウサギにね人参の葉っぱだとかその辺の草を蒸してからこう食べさせてやるのが楽しみでね、でわざわざそのウサギに餌をやるためにね、大根の葉っぱや人参の葉っぱがあると持って行ってね、それでもう餌にちょっとウサギのところに貸してくださいとか言って通って中に入ってウサギ小屋にその餌をねやりに行ったりした記憶もあります。そしたらある日のことです。母が今日お肉が手に入ったからすき焼きにするからねって言うんですよ。
これでみんな万歳万歳って喜んで、でそのすき焼きを食べたんですけどね、牛肉のすき焼きとはちょっと味が違うんですよね。で時々鶏好きと言ってね、鶏の肉なんかもすき焼きにして、それにとてもよく似てたんだけど、なんだか僕がよく出てね、鶏の肉柏って呼んでましたけど、柏ともちょっと違う。それで母に「あれ今日のすき焼きのお肉は何だったの?」ってね、柏ともちょっと違ってたような味だったけどって言ったら、また母がね言わなきゃいいのに「あれはウサギの肉だった」って言ったんですよ。でも私はもうびっくり仰天してね、私が餌をやってたウサギを食っちまったのかと思ってね、もう涙を流しておいおい泣いた記憶があるんですが、もう食べてしまった後ですから吐き出すわけにもいかず、もう本当にね足をバタバタさせながらね「お母ちゃんのバカ」言ってからね泣いた記憶があります。だから被服廠をめぐってはね、忘れられない思い出がいっぱいあるんですけど、まあ、楽しい思い出、悲しい思い出で、原爆があった時には私はもう高等女学校の4年生で、仙台局っていうタバコ工場へね学徒党員で行っていたんですが、まあなんとか命助かって、それで家へ駆け戻ったら祖母がね一人留守番してたんですけど、家の中めちゃめちゃに壊れて、それで襖と障子が倒れて血しぶきが飛んでるんですよ。でもびっくりしてね、このばあちゃん怪我しただろうと思ってね「おばあちゃんおばあちゃん」って言っても返事がない。そしたら隣のおばちゃんが来て「おばあちゃんはお怪我してからお母さんが被服廠へ連れて行かれたよ」言って教えてくれたんです。で「へえ」って言って今度は被服廠へ走って行って、で周囲さんに「うちのおばあちゃんが来てるって聞いたんだけど」って言ったら「おばあちゃんそこの倉庫におってじゃけ行ってみんさい」って言ったの。で一番端っこのね正門に近い方の倉庫でございました。でそこへ行って入り口から中を覗いたら、まあ、薄暗い倉庫の中に祖母がね頭をぐるぐる巻きに包帯巻いてもらって、たった一人分体毛布を引いてもらって寝てたんですよ、そこ。それでびっくりしてね「ばあちゃんどうした?」って言ったらね、祖母が「どうしたのかわからんよ」って言うんですよね。で気がついたらここへ連れてきて寝かされとったって言って、でそしたら母がやってきましてね、でおばあちゃん怪我したからこう連れてきたんだ。でグミさんがもう手厚くねここ傷口を縫って包帯してもらって、もう手厚く手当てをしてくださっていたんですね。でそれが朝のそうですね9時半かまだ10時にはなってなかったと思うんですが、でその後に私は2歳年下の妹が同じ学校にいて、その妹のことが気にかかるから妹が東連兵場っていうね駅の裏の方の広い原っぱがあったんですけど、そこがもう軍隊の練習場だったんですけど、もう訓練なんかしてる暇も時間もない。でそこを耕して、実は双葉山という山の麓まで駅の北口からね山の麓までの広いね練兵場がね軍隊のさつまいも畑になってたんです。でそのさつまいものね芋が広島は7月の終わりから8月の6日にかけて雨が降らなかったんですね。で天から干しで大事な軍隊の食料になるべきさつまいもが枯れそうだっていうので、私の妹はそこへ水やりに行かされてたの。でそれもね急に決まったことで、東組西組って1学年2クラスあったんですけど、
その2つのクラスのどっちか1つが芋畑に行けって、であとの残りのクラスは実は前の日から市役所の裏に雑魚場町という町があったんですけど、そこの建物疎開の後片付けに行かされていたんですね。でその日と前の日、6日の前の日は日曜日だったんですけども、月火水木金でね、もう土曜日も日曜日もお休みはないんですよ。で日曜日も妹たちはそこの後片付けに、建物疎開の後片付けに行かされて、でその作業が終わった後に1クラスだけね、緊急でここへ来なくて明日は芋畑に水やりに行けっていう命令が出たから、どちらの組が行くかね、あなたそっちで決めなさいって先生がおっしゃったんだそうです。で両方の代表がじゃんけんして、で、勝った方が好きな方を取れるっていう約束でじゃんけんしたそうです。で勝った方は、残りたければ残る、芋畑に行きたければ行く、その約束でじゃんけんをしたら、東組というクラスが勝った、西組が負けた。で勝った方のクラスが勝ったけどどうするって言ったら、芋畑ってね、誰かが言ったんだそうです。もうここは汚いからね、暑いし芋畑にしようってね叫んだのがいて、でそうだそうだとなって芋畑へ私の妹のクラスは行ったんですね。でもそのじゃんけんが命を分けた。負けた方のクラスは全滅です。もう誰一人生き残った人はいない。でも芋畑に行った方はやけどは負ったんですけど、もう中心部を向いてた、半身とかね、背中だけとか、だからそこで命を失った人はいなかったんですね。助かりました。で妹のクラスは助かったんだけど、じゃんけんに負けて雑魚場町に残ったクラスは本当に一人残らず亡くなってしまいました。じゃんけん一つが命をね負けてしまうなんてむごいことだなと思いますね。でも私たちは工場でしたから、ガラスの傷を受けたぐらいで命を失った人はたった一人、タバコの巻き上げ機械というね、自動で巻きタバコを作る機械があったんですけど、それを操作してた人がその爆風で機械がひっくり返ってその下敷きになって一人亡くなったんですけど、それ以外の人は、ガラスの傷を受けたり、打撲傷とか、頃の工場はこうノコギリ屋根みたいになってて、天井にいろんな電線だとかダクトだとかいろんなものが蒸気の管だとか通ってて、それが落下してきて怪我をした人はたくさんいたんですけど、命までは奪われなかったなんとか命助かったんですね。だけど下級生が本当にかわいそうでした。でじゃんけんに勝って芋畑へ行ったクラスは、即死した人はいなかったんですが、大やけどを負って帰ってきた。それからじゃんけんに負けて雑魚場町に残ったクラスは本当に哀れでございました。それでも何人かはね、火の中をくぐってね、宇治名に学校があったんですよ。で今県立大学がありますけど、そこに女子専門学校という学校があって、でそこの中に私の通っていた県立第二高等女学校があったんですね。校長先生をはじめ教授連中が皆兼任で教えに来てくださるという、本当に今考えたらすごい贅沢な学校だったと思うんです。専任の先生って3人ぐらいしかいなくて、あとは全部女子専門学校の教授の方が来て、教えてくださった学校だったんですが、でも1年生2年生、私は先輩客だったからもう走って
学校まで帰っても本当に何分もかかりゃしない、10分もあれば帰れるんですが、学校まで帰ったら先生が1年生と2年生が連絡をつかないんだよっておっしゃって、でも私はもう妹が心配なんで行ってみましょうかって言ったら、いや行っちゃいけ危ないからってね、待ってなさい、きっとね連絡来るからっておっしゃって、学校の校舎もめちゃめちゃでしたから、それを片付けながら待ってたら、また一人ね帰ってき始めたんですね、雑魚場町にいたクラスの子は。でそれがね、私は小さな学校でね、1学年に2クラスしかないし、おまけに2年生は妹がいましたから、もう何組の誰ってね、みんな顔も名前も知っていたんだけど、帰ってきた下級生誰が誰だか分かりませんでしたね。顔がこんなに腫れ上がって、髪がねこうチリチリに焼けて逆立ってアウロヘアみたいになってるんですね。紐みたいなものをぶら下げて、それをこうして帰ってきたので、ひょっと足元を見たらね、足首からずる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 長いね、やっぱり昆布かわかめのようなものを引きずってるんですよ。で何だろうと思ったら、粒の代わりにボンペというのをね、その頃は女学生が履いてたんですけど、かすりの着物かなんかほどいたもので縫ったお役所さんの野良着のようなもんですよね。それを着てたんですけど、それも焼けて、で皮膚も焼けて、でその表皮がやけどって水ぶくれになるじゃないですか。で本当に10円硬貨ぐらいのやけどでも水ぶくれになればピリピリ痛いですよね。それが全身水ぶくれなんですよ。それで表皮がむけてぶら下がる、ここに爪があるから。で足首もところからずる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 長いね、もう泥にまみれた黒い、わかめか昆布みたいなものを引きずってね帰ってきたんですよ。で先生がね、有田先生というね、中年過ぎの女の先生でしたけど、若い先生の男の先生なんて皆無、みんな赤髪が来てね、戦争に行かれて、私たちみんな憧れてたね、地歴の先生で、地歴っていうのは地理歴史の先生、片山先生っていうね、若い今年を卒業したばかりで赴任してこられた先生がいらしたんですけど、それもう全校生徒の憧れの的の先生だったんだけど、その先生も原爆が落ちる前に赤髪が来て召集されて、もういらっしゃらなかった。で戦後に伺ったら妹へ派遣されて玉砕だったと聞きました。もうですからね、戦争の影響が本当にひどかったと言いますか、悲しかったですね。で帰ってきた1年生2年生がね、もう薬もだけでお医者さんもない。で家庭科の実習室に天ぷら油のね古いのが残っていたんです。で天ぷら油も貴重品だからね、実習に使ったらそれを捨てないでロシでこしてはね、一升瓶というお酒の空き瓶へ入れて家庭科の実習室に取ってあったのね。でも戦争が激しくなったらもうお料理の実習なんてできやしませんからね、もういつ頃使ったのかわからないような真っ黒けのね天ぷら油、それを探してきてやけどの下級生に塗ってあげる。それがせめてもの手当てでございましたね。で暑いよ痛いよって言って、お母ちゃんお父ちゃんって泣くんですよ。今の中学校1年2年と一緒ですからね、まだ幼いですから。それで水をちょうだい、お水を飲ましてなんて言うんですね。でそしたらそこへ陸軍の船舶部隊、私の1級下の3年生がねそこへ
学徒動員で行ってて、その3年生は全員助かったんですけど、でそこの部隊の兵隊さんがやけどの薬をねたくさん持ってきてくれたんです。でこれを塗ってあげてくださいと言ってね、衛生兵といって当時は軍隊に看護師の資格を持った兵隊さんがいて、その衛生兵さんの方でした。衛生総長とかなんとかだって聞いてましたけどね。でその方だけが頼りですね。でそのやけどの薬を塗ってあげなさいっていうので、今考えたら塩化でんぷんをオイルで溶いたねドロドロのねネバネバの真っ白い薬なんですよ。でそれを脱脂綿に含ませたりボロギレに含ませたりして、何しろ全身ですからね塗ってあげる。でそしたら一人の下級生がねこう上の服は全部破れてきてもう裸同然だったんですけど、頃のね女学生ってね今みたいなねおしゃれなパンティなんか履いてないんですよ。ズロースってご存知ですか？私は被爆証言の時にズロースって言ったらね生徒さんが何のことかわからないでズロースって何ですかって言われて絶句したことがあるんですけどね、パンツなんですけどダブッと大きくて、トランクスみたいなもののダブダブでもものところでもゴムが入ってて、でゆったりしたショートズボンにゴムを入れたようなね格好の履きの下履きだったんですけど、でそれをねペタッとくっついてねやけどでそれを剥がさないと薬を塗ってあげられないんですよね。だけども皮膚にくっついてるからね脱がすことができないんですよ。それでどうしようって話になってね、ハサミで切って剥がそうって話になったんです。でハサミで切ろうとしたらその子がもう口も腫れ上がっててねうまく言えないんだけどね、ズロース切るのやめてって言うんですよ。でね、でも薬つけてあげられないよってね、いやってね、これはお母ちゃんがね塗ってくれたねズロースなんじゃけんって切ったらいけんって言うんですよね。もう哀れでね悲しくてどうしようと思いましたね。でもその子助かったでしょうか？助かりはしませんでしたね。一人また一人ね死んでいくんですよ。もう苦しそうにねしかめてる顔がねふっとねとっても安らかな顔になる。あれと思ったらね心臓が止まってるんですよ。それが哀れでございました。で夏の暑い盛りですからね、8月6日ってまだ暑かったし、もうそのまま置いといたらもうすぐ腐敗が進むから火葬にしなきゃいけないってことになって、で先生の指示で私は校庭の片隅でね亡くなった下級生をこの手で焼いたのです。幸か不幸かね校舎がめちゃめちゃに壊れてましたからね、そのはめいたひびがしてきたり窓枠をひし折ったりして、それを薪代わりにしてね校庭に朝や穴を掘ってその薪を並べて、その上にご遺体を置いてまたその上に薪を置いてで火をつけて焼くんですけど、頃の中学生ってねみんな栄養状態が悪いからね背も低いしチビでね小さかったんですけど、それでも人一人をね露天で白骨になるまで焼こうと思ったらね並大抵のことではないんです。もう本当に困り果てておりましたらね、そしたら3年生が一級下の3年生が言ってたその陸軍船舶隊宇品のそこは助かったんですね。でその船舶隊の兵隊が遺体を焼くようにどうぞ使ってくださいと言ってね、頃は一斗缶といってお米が1斗入るブリキのカンカン
そのカンカンに針金絵をつけて、バケツ代わりに使ったりしてたんですけど、それにね、真っ黒いドロドロの油を入れてね、持ってきてくれたの。私はあれは重油だったのかなと思うんですが、でその油をぶっかけて焼いたら、やっと火葬にすることができた。でゴーッと火が燃え上がるでしょ。そうするとね、遺体がね動くんですよ。火の刺激で筋肉を収縮するんだか、神経が刺激されるんだか、それは知りませんけどね、ピュッと手が伸びたり足がピュッと上がったりするの。で私はもうびっくり仰天してね、そばに呼ばれた先生に「先生まだ生きてるじゃありませんか」って言ったんですよ。でそしたら先生が「生きてるんじゃない、見るな」っておっしゃったの。で見るなと言われてもね、体が金縛りになってね、ガタガタ震えながら横を向けないですよ。でももう本当にガタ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 震えながら1時間以上かかったでしょうか。一部始終を見てしまいました。後にね、本当にね、可愛らしい骨格の標本のようなね、遺骨が残りました。桜の花のね、花びらのような淡いピンクをしたね、遺骨でございました。でその時になって初めてね、金縛りが解けて涙が出て、おいおい泣きながら骨を拾いました。でその頃はね、用紙もね、丈夫な紙といいますかないんですよ。でわらばんしといってね、麦わらだか米のわらだか知りませんけど、わらで作ったね、紙があって、もうちょっと触っただけでもベリッと破れるんですけど、その紙を校長先生からもらって、でその紙の上に遺骨を拾って、で名前と亡くなった日にちを書いて、でむちゃくちゃに壊れておりましたけど、校長先生のお部屋に大きなね応接机があったので、その上に遺骨をね並べていくんですよ。何年も何年も。もうそれはね、何と表現していいか、今思い出しても涙が出てくるんですけど、かわいそうでございましたね。でもね、火が収まってお父さんお母さんがご無事だった方は学校へ探しに来られるんですよね。でそういう方は亡くなっているお子さんの骨を見て間に合いませんでしたかと言って泣かれる。それを見るのがまた辛くてね、私たちももう廊下の陰に隠れて泣いたりもしましたけど、火が消えて、それから戦争が終わって平和がやってきた。でも誰も引き取りに来る人がいない、探しに来る人がいないというご遺骨もございましたね。家がね、中心部の方にあった方は一家全滅なんですよ。だから誰も探しに来ない。長いことね、校長先生はそのご遺骨を自分の校長室の机の上でお線香を立ててね、それで供養してくださっておったのを覚えておりますけどね、多分平和公園に引き取る方のないお遺骨を収容する塚がございますよね。あれができてからあちらへ収められたんじゃないかなと思うんですけど、だからもう本当にね、恐ろしいというか哀れというか、もう二度と戦争なんかしてはいけないぞっていう思いでございましたね。だから私は被爆証言を子どもたちに今させていただいてますけど、その時に私は皆さんも私の下級生たちと同じような目に遭わせたくない、戦争なんかで死なせたくない。だからね、必死でね、平和というのはでも守らないとね、飛んで逃げていってしまうんだよって言うんですよ。
平和ってね、じっと座って待ってたら力やってくる、そういうものではないと思うんです。やっぱり必死で手繰り寄せて握りしめて離さないように必死で守っていかないとね、どこかへ飛んでいってしまう。これが平和だと思います。今はね、とても平和でもう75年戦争には巻き込まれないで済んできておりますけど、でも私はね、最近なんかとても世の中の空気が私の子供の頃の戦前に似てきたような気がするんですよ。ゾワゾワゾワっと知らないうちにね、戦争に引きずり込まれる。もうそんな恐ろしい時代はまた再び来てはならんと思うんですが、でもなんとかね、75年間日本が戦争に巻き込まれないで済んだのは、私は憲法9条のおかげだと思っております。だけど、でも今の政治家の方たちは、誰とは申しませんけど、在任中にあれを改めるのが私の務めだと思うなんておっしゃってますからね、これはまた危ういことになってきてるぞっていう気がしております。続々とね、鳥肌が立つ、そんなね、戦前の雰囲気、とても似てきたような気がするんです。で、どうぞ皆様ね、二度と戦争なんかに巻き込まれないように、平和をしっかりね、捕まえてね、離さないように守っていただきたいと思います。これからのね、若者たち、子供たち、孫たち、ひ孫たち、それを戦争なんかで死なせてはならないと私は思っております。もう至らない話でございましたけども、私の、戦争体験といいますか、被服支廠の体験も含めて、本当に忘れられないことばかりですね。被服支廠がね、原爆の時に赤レンガの倉庫は空っぽだったんですよ。だからみんなそこに逃げ込むことができた。だから私それがね、きっとね、もう僕の気でもなくて、何もかも底をついていたんだなと思い込んでいたの。でもそれ違ってたってことを最近知ったんです。浜井新三さんっておっしゃる広島の市長さんがおられましたけど、あの方の手記のようなものを復刻版が出たので読ませてもらったら、あの方は市役所の配給課長さんだったんですけど、10万人分のね、軍服が疎開させてあったって書いてあった。川上村っていうね、韓国の西条からちょっと山奥の方らしいんですけど、そこのそこに川上弾薬庫っていう弾薬庫もあったりしたんですけど、そこに被服支廠の軍服一式10万人分が梱包したまんまのぞみになっていたらしいんですね。でそれを運び上げるのに山の上に、あの頃まだ軍隊があったから600人の兵隊が半年かかって山の上に上げたって言うんですよ。でそれを戦後にその浜井市長さんがご存知だったんですね。配給課長しておられたからでしょうか。でアメリカ軍が進駐してきたらその軍服を抑えられてしまうから、それまでになんとか広島に持って帰りたい。そして広島の市民が寒さで震えてる人たちにそれを配りたいっていう思いが終わりになって、でそれを西条農業高校って学校がありますよね。でもう軍隊はないからそこの生徒さんに頼んで、すごく重たいものらしいんですけど、それを担いで山から下ろして、それで国鉄の貨車の
係の人に頼んで特別に貨車を仕立ててもらって、その軍服10万人分をね広島市まで持って帰ったんだそうです。そしてそれを着るものもなくて食べるものもなくて困ってる市民に配られたらしいんです。あの頃の広島市の人口が、10万人ぐらいって言われてるんで、全部の市民に一揃いずつ配っても余りがあったかどうか知りませんけど、子供やね女の人には着られないから男の人に配ったんだと思うんですけど、でもね一式ですからね、下着もシャツもあるし腰下もあるしズボン、それから軍服ね帽子も靴もあったらしいんですけど、でそれでもね今考えてみたらね、宇治なり福井線で帰ってくる兵隊さんたちはもうオンプロのね汗と油にまみれたんだけどボロボロの軍服で帰ってきたんだけど、広島市内は新しい軍服でね歩いてる男の人も結構いたんですよ。でこの人たちはどこで戦争してたんだろう、ちっとも服が汚れてないわと思ってたんだけど、今考えたらあれが疎開してあったね服だったんだなと思いました。で下着をね白い丸首でボタンで留めるようになった下に